はい、皆さんこんにちは。いよいよ人におすすめできるスマートグラスが出ました。スマートグラスというジャンル、ここ数年ずっと盛り上がってはいるんですが、正直に言いますと、今まで僕が自信を持ってこれ買った方がいいですよと言えるものは一つもありませんでした。カメラ付きで見た目が怖い、ディスプレイが暗くて外では使えない、そもそも重すぎて一日中かけていられないなど、どれもあと一歩という印象でした。ところが今回、日本で発売された Even G2 はそのあと一歩を全部クリアしてきた初めてのスマートグラスでした。開発したのは元 Apple Watch のエンジニアチーム。重さはわずか 36g で普通のメガネとほとんど区別がつきません。そして一番の特徴がカメラもスピーカーもついていません。機能を削ったのではなく、いらないものを削ぎ落とした。この振り切り方がむしろ日本で一番使いやすいスマートグラスを生んでいるというのが今回お伝えしたい内容になります。このチャンネルでは AI とガジェットのレビューを中心にお届けしています。初めての方はぜひチャンネル登録お願いします。今回の動画では Even G2 を徹底的にお話しします。外観とディスプレイ、専用リング R1 の話、気に入った機能トップ3、今月始まったばかりの新機能 Even Hub、そして気になった点です。特に Even Hub については、この2026年4月から展開された機能であり、先行して動画を出されている方では扱えていない話題になるので、ぜひ最後まで見ていただけると嬉しいです。それでは早速いきましょう。通常スマートグラスと聞くと、メタレイバンのようにカメラ付きのモデルを想像される方が多いと思います。ただ正直なところ、日本でカメラ付きのメガネをかけて街を歩くのはちょっと周囲の目が気になります。実際は撮影していないのに撮影されているかもと不信感を抱かれる原因にもなりかねません。その点 Even G2 は見た目がほぼ普通のメガネですので、そもそも誰も気にしません。撮影しないという選択が結果として装着のハードルを劇的に下げていると思いました。フレーム形状は2種類、丸みのある形とスクエア系の形があります。カラーは各3色で、今お見せしているブラックの他にグリーン、ブラウンが用意されています。別売りでサングラスレンズアタッチメントもあります。僕が今回選んだのは丸型になります。また別の動画でお話ししたように ICL 手術を受けたことで裸眼の視力が回復しているため、度付きレンズは入れていません。ただアイウェアとしても活用したいと思い、今回サングラスのアタッチメントも購入しました。サングラスなんですが、買うとこんな感じの専用のケースに入って売られていました。で、こちら開けると今こんな感じで収納されていて、サングラスのアタッチメントはこんな感じの見た目になっています。これ単体では使うことはできなくて、これを Even G2 本体にカチャッとはめてあげるような仕組みになります。上下合計4つの爪があって、それをこちらのメガネの方にこんな感じでパチンというまで軽くはめてあげると、メガネだった Even G2 は今度サングラスとして使えるような、そんな仕組みになっています。なお Even G2 はディスプレイの特性上、明るいところに行くと、画面が見にくくなってしまうんですが、このサングラスをはめることでその視認性が上がるという、そんなメリットも持っています。また脱着式なので Even G2 にもし土入りのレンズを入れた場合、その場合でもサングラス化することができます。続いてディスプレイの仕組みについてお話しします。ディスプレイといっても目の前に液晶スクリーンがあるわけではありません。左右のツルの根元にプロジェクターのような部品があり、光はレンズ内の導光路を通じて指定のエリアに投影されます。着用するとだいたい目の前 2,3 メートルぐらいの位置に画面が表示されます。今映しているような映像の見え方より実際は大きめに見えると考えてもらっていいです。また目の正面というよりかは少し上に表示されます。またメガネ本体である G2 の他に指輪型デバイスである R1 というものが今回同時に発売されました。これは何かというと、画面の操作を指で行えるリモコンのようなものです。G2 は単体でも動作しますし、ここのこめかみ部分のタッチパッドでも操作することができます。
ただはっきり言ってこの専用リング R1 なしで G2 を買うのは完全に片手落ちです。理由は3つあります。1つ目、毎回こめかみを触るのは見た目以上にストレスです。2つ目、R1 なら屋外でも人前でも指をスッと動かすだけで操作できるので所作がとても自然でインターフェースとして優れています。3つ目、ヘルストラッキング機能、心拍、皮膚温、歩数、消費カロリーが標準でついてきます。確かに数万円の追加出費にはなってしまうんですが、ただこれを削ると G2 の良さが半減してしまうので、僕からは強くセット購入をお勧めします。サイズの選び方ですが、オンラインで公式から購入する場合はサイズ計測キットが届くので、それで自分の指を測って注文します。実店舗で買う場合はそのサイズ計測キットが展示してあるので、それを使って自分のサイズを知りましょう。一般的な指輪のサイズとは一致しないので、そこは注意が必要です。僕が選んだのは一番小さいサイズの1個上のサイズです。普段の指輪感覚でフィットを選ぶなら一番小さいサイズでちょうど良かったと思います。ただ R1 は充電のために1日1回は外す可能性のあるデバイスです。なのできつすぎると着脱のために小さなストレスが積み重なります。なので少しだけ緩めを選ぶというのが個人的には正解でした。これから購入される方の参考になれば幸いです。このように専用の充電器も付属します。このような聴診器の形をしています。リングを近づけると磁石で自動的に向きが決まるので、雑に置いてもカチッと吸着してくれます。ここも作りがいいなと思いました。正直な部分もお話しすると、この充電器はケースと一体化していません。なので持ち運びが少し面倒ではあるかなと思いました。充電を4日持つとはいえ、少し長い旅行なら不安な数字です。次に気に入った機能トップ3を紹介します。機能の全部を紹介するつもりはありません。正直僕も全部使いこなせていませんし、ほとんどの人がそうだと思います。ということで実際に使ってみて良かったランキングトップ3をお伝えします。まず第3位、ダッシュボード機能。正直最初は全く期待していませんでした。この小さな表示領域で文章を読む気にはならないだろうと思っていたんです。ところが実際使ってみると印象が大きく変わりました。まず非常に高精細で思っていたより文字がクリアに読めます。表示領域も十分あってニュースの本文ですら苦になりません。そして R1 でのスクロール精度が非常に良くて、電車で顔を下に向けずにニュースを読めるっていうのが面白い体験でした。ヘルスケア表示機能も地味に便利です。まだ使い始めて日数が浅いですが、運動の習慣化に貢献してくれそうな期待があります。そして第2位、翻訳機能。これは単純に今後一番使用頻度が高くなるだろうと感じた機能です。ただし現時点での評価は正直につけます。今の翻訳はコンテキストを無視した機械翻訳寄りで単語単位で訳している印象です。なので用語を字幕なしで楽しむのはまだまだ厳しいレベルかなと思います。会話でもニュアンスまでは拾いきれていない印象でした。ただ重要なのはこれからだと思います。スマートグラスがスマートウォッチ並みに普及した時、この翻訳機能は本当に化けると思っています。通信速度や AI の処理速度がより向上した時に体験は大きく変わると思います。そして気に入った機能第1位は会話サポートになります。これが一番面白い機能だと思っています。機能の概要から説明します。この EvenG2 が周囲の会話を自動で聞き取り、AI が4種類の差し込みを入れてきます。体験としてどう新鮮かというと、誰かと話していて今の専門用語なんだっけと思った時にスッと目の前に情報が浮かんでくれるんです。それスマホでもできるのではと思う方もいるかもしれません。確かに技術的には全く同じことができます。ただスマホだとそれをできる場面というのが限られると思います。相手の話の腰を折ってしまいますし、そもそも会話中にスマホを見るっていうのが失礼になるシーンもあるからです。つまりこれはスマートウォッチだからこそ成立する体験だと思います。これが本当に新鮮で使っていて楽しい機能でした。もちろん荒削りな部分もあります。差し込みのタイミングをもう少し自分側で制御したいと感じました。例えば今の単語をもう少し詳しく教えてという合図を R1 のタップジェスチャーで呼び出せるようになれば完璧だと思います。会話サポートだけでも僕は G2 を買って心から
良かったと感じています。ここからは今月始まったばかりの機能 Even Hub の話です。先行して動画を出されている方はまだこの領域を扱えていないので、ぜひこの動画で知っていただきたい部分になります。まず Even Hub とは簡単に言えば EvenG2 のサードパーティーアプリプラットフォームです。iOS でいう App Store、Android でいうPlay Store になります。SDK が公開されていて、デベロッパーが自由にアプリを開発できる仕組みになっています。この機能は始まったばかりにもかかわらず、ストアにはすでに多くのアプリが並んでいます。実用的なものも多い印象です。僕も開発者としてこれから EvenG2 のアプリ開発に取り組む予定です。その様子も動画としてアップするので、ぜひご覧ください。それではここからは実際に使ってみて気になった点も正直にお話ししていきます。まず1つ目、スマホアプリのバッテリー消費。これは正直想定していた以上に気になりました。G2 を使うには専用の Even Realities アプリをスマホで常駐させる必要があるんですが、このアプリが裏でバッテリーを爆食いします。それもそのはずで、このスマートグラスはスタンドアローンで何かの処理を行うことは基本的にできません。インターネット通信ですらもスマホに依存しています。実際翻訳機能を使って1時間ぐらい海外の人と会話しているときは、スマートフォンがポケットの中で徐々に暖かくなっていくのを感じました。一日中グラスをつけて使いたいという人ほど、スマホのモバイルバッテリーを持ち歩く機会が増えるかもしれません。ここはアップデートでの最適化に期待したいところです。今後スマートグラスが当たり前の生活になれば、スマホはモバイルバッテリーに接続しっぱなしにして、カバンから出さないといったスタイルも定着するかもしれません。気になった点2つ目、人混みで Bluetooth 接続が切れる。これは日常使いで一番困っている点です。人の多い駅、繁華街、何千人規模のカンファレンスなど、つまり Bluetooth 機器が密集するような環境に入ると、メガネとスマホの接続が頻繁に切れてしまいます。Bluetooth 5.2を採用してはいるんですが、周囲の電波環境が厳しいとどうしても物理的な限界が出ているようです。気になった点3つ目、操作のフィードバックが弱い。これは仕組みの話になります。EvenG2 はディスプレイを見れば視覚的なフィードバックはもちろん得られるんですが、視線を落としているとき、あるいはさっと操作だけ済ませたいとき、操作が通ったのか通っていないのかがわからないシーンが少しありました。具体的に欲しい仕組みは2つのうちどちらか一方です。1つ目は R1 側に軽いバイブレーション機能のようなものを載せるのがいいんじゃないかなと思っています。Apple Watch の触覚エンジンのようなトンという軽い振動で十分です。操作が受け付けられたというサインが手元に返ってくるだけで体験は劇的に変わると思います。もう一つはメガネ側に小さなスピーカーを搭載することです。周囲に音が漏れない骨伝導や近距離オープン型の音声で構いません。ピッという軽い通知音が返ってくるだけで操作の不安は解消されると思いました。これらは海外のフォーラムでも同様の要望が多くあるように思いました。課題は確かにあります。ただ、バッテリー消費と切断の挙動はソフトウェアアップデートで改善し得る種類のものですし、フィードバックについても次世代モデルで拾ってくる余地は残っていると思います。ハードウェアの作り込みが非常にしっかりしている G2 は長く戦える土台を持っていると僕は見ています。ということで結論です。最近は会話を自動で録音して要約を出力するような AI レコーダーが普通に家電量販店で売られているような時代です。この EvenG2 というスマートグラスはまだ発展途上な面もあるものの AI を身につけるという感覚を体現し、すでに実用的に使えるという段階にあります。さらにガジェット感、機械感というものが削ぎ落とされ、おしゃれ度も高いため、最新のガジェットを追い求めるようなギークなファン以外にもおすすめできる製品になっていると感じました。スマートウォッチが今当たり前になったように、次のガジェットの主戦場がメガネになる未来も近いかもしれません。この動画が参考になりましたら、高評価とチャンネル登録をぜひお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。